はいどうもアイリスラーメンの山口です。ゲルドの東波線、こちらの地獄91をクリアしたのでやっていこうと思います。攻略動画です。一括装備を実行しました。このようになっております。はい、ではやっていきましょうか。やり方としましてはね、気絶と雷撃ダメージをやっていくっていう感じですね。アダルマンに気絶を付与させて、ずっとずっと、毎ターン毎ターン付与させて、あとは雷撃ダメージでどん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 と体力を削っていくという感じでございます。一応2回クリアしてるんですが、1回目は20ターン目でクリアできました。2回目は19ターン目でクリアできました。なのでね、もう少しね早い段階でクリアしたいなと思います。ちょこっと慣れてきたのでね、早くクリアできればいいなと。目指せ18ターン。本当はね10ターン目のミッションがあるんですが、それは、このね気絶と雷撃ダメージのパーティーだとおそらく無理なので、今までの最高記録18ターン目を目指したいなと思っております。で今ねめちゃくちゃいい魔装痕の剣ですね。次に出てくる魔装痕の頭脳が多ければめちゃくちゃいいのだけれども、どうでしょうか。いやー大丈夫。過去の魔装痕だと一応ヨームも入れてるので簡単に変えれますね。ここも一応やっときながら、はい、よーここからはマジだ。3ターン連続技能の魔装痕6連チャンができたので、結構いい感じに進んでるので、でまだね気絶のタイミングと雷撃ダメージの雷撃を乗せるためのタイミングがまだですね、5ターン目ぐらい、4ターン目5ターン目そこら辺で乗せていけたらいいなと思っております。スキルポイントがね全然溜まってない状態でやってしまうと、2回目3回目でもうああできなくなっちゃったみたいな流れにもなってしまいますので、そうじゃないか、先にこっちかな。4ターン連続技能の魔装痕6連チャンができました。ここ、必ずマックスになるでしょ。はい、まあ次ですね、次乗せていきましょう。気絶と気絶と雷撃を、もう1回ね気絶雷撃乗せれちゃえば全然もういけますからね。250 55 25、ここ確実、ここも乗せたい、ここもやりたいの25。人形変更を受諾。どうだろう、ヨームもやっていいのかな、パリッかな、いけそう。一旦ヨームもやってみましょうか。ここからはマジだ。 OK、 で、カエルね、キャラクターの部分は全部右側の位置に、一番右にいる位置のキャラクターを変えるっていう感じですが、左側と真ん中のキャラクターは変えないっていうやり方になっております。じゃないとね、自分が間違えちゃったりするので、そんな感じでやってますね。ここ普通にヨーム、これやる。
秘術は 100% やるやつ、雷撃も一発いける、二発いけそうか。下がってて。ああ、さっきこっちやってたか。リムルに変えたいけども今いい感じなので、このまま行きましょうかなって感じですね。一発で行きましょう。カツを開きます。ついてきて。支援されがいいわ。こちらの番だ。先にここからだな。これも致命的なミスをしない限りはほぼ 100% クリアかなと思っております。で、目指せ18ターンですね。18ターン以内にクリアできるのか。雷撃ダメージを付与させての、こっからはマジだ。ここも付与させて、あとは、ちょっと待てよ。大丈夫。ヨウムだけね、霊言精神じゃないので、そこだけ気をつけないといけませんね。技能の魔族に変わんなかったみたいなことになりかねないので。お任せ、発生。7ターンね。で、ずーっとアダルマンに、アダルマンを狙っている理由としましては、気絶を間違って付与させないための対策でございます。ですが、まず気絶付与させたで、狙いをこっちに変えても全然いい。間違えないためにずーっとアダルマンにしてるけど、今回はターン数をなるべくね、なるべく早く終わらせたいという気持ちもあるので、攻撃をまばらにしていきたい。ここまで来てればスキルポイント全部消費って人形変更を受諾。消費する方が難しそうな感じでもある。下がってて。さあ、これこれ、で攻撃をこっちにしました。で、忘れちゃいけないのが、次は気絶はちゃんとアダルマンに行きます。ついてきて。いいところ。はい、でまずはアダルマンに超ターゲットを入れて気絶。で、さっきミューラに攻撃したから、今度はクマラに照準を合わせましょう。で、このターンなんか切るポイントがまだいけるか。大丈夫か。じゃあちょこっとだけ悪さしましょう。こっからはマジだ。そっか、ヨウム入ってんのか。もうヨウムも一旦変えよう。人形変更。昨日のマソコン6連射に戻る。ここもやっちゃうか。いや、攻めすぎかな。ちょっとね、あ、でもマックスなんのか。じゃあやっとこう。どうなってる。気づいたところで支援されがいいわ。で、ミッションは多分10ターンぐらいだから、それでそのミッションはクリアならずのターンですね。ちゃんとアダルマンにターゲットを乗せて、さっきこっち、もうこれの繰り返しです。もうずっとこれの繰り返しだから、本当にアダルマンの気絶を間違えないように
するだけ。ここはできた。ここもやっといて損はない。乗せる、これも乗せれる。でだ、ここでこっからはマジだ。あと150、下がってて150、これもできる。いいですね。お任せの作戦か。気絶だけ、本当に気絶だけ間違えなければ。で、目指せ18ターン。本物の…お返しはきついわね。聞きません。お返しはきついわね。届くと思った。 OK、 いい感じに食らってる。で、ターゲット戻して、先発動で、アダルマンに気絶付与。スキルポイントたくさんあるので、こちらトランスポジション、絶望も付与させます。さらにキャラ交代だとヨウムが持ってるのね、あれを、持ってるっていうか奥義が発動できる状態なのね。ここやります、ここ、ここもやります。ヨウムチェンジのリムルチェンジ、36、人権変更を受諾。そんなことになるんだ。じゃあ最後が良かったな。ここ変わっちゃうんだね。そこ痛恨のミス。あ、でずっと、アダルマンのままだからこっちに変えて、ミューランにしましょう。あ、で最後の最後に痛恨のミスだ。6連チャンできなかった。でちゃんとアダルマンに戻して、でまたちょっとミスったりすると嫌なので、このまま撃ちます。一旦私の本気で見てるんですか。こちらの番だ、こちらの番だ。発生さあ、気づいたところで動かせ。もう消えはず。こちらの番だ。で、こっから先ほどの動きをもう一度。先こっち。あ、でもスキルポイント足んないから、さっきよりは緩やかな動きでいきましょう。気絶付与で、大事なのは技能にすることが大事。 OK、 一旦これで動きましょう。スキルポイントが足んないんで、雷撃魔法を使用します。こちらの番だ。今13ターン目、18ターン目いけそうな気がしてきた。もっと早い段階で17ターンとかもいけるかな。どんぐらい食らうか。いやー、そっか、今14ターン、どうだろう、いけっか。今500あるから、500ならいい感じに回せそうです。先ほど同様に6連チャンできなかったみたいな流れになるように、ゆっくりとスキル発動の順番をミスらずやっていきます。これこれこれ、気絶忘れずに。 OK、 これで6連チャン、気絶もちゃんと付与させて、クマラの方がダメージが、おっと、スキルポイントやべえ、大丈夫か、 OK、 クマラの方がね、ダメージが全然入ってないので、クマラの方を狙っていきます。引きますよ、引きますよ。 OK、
け、15ターン。いや、17ターンいけそうな気がしてきた。どうだろう。次のこのターンで雷撃ダメージでアダルマンやられるかもしれないけども、やられなかった時のために気絶は絶対消えさせていきます。で、ミューランとクマラ大体同じぐらいの体力、いやクマラの方がちょっと多いか。クマラ狙っていきますね。で、狙う前にもうちょっと雷撃ダメージを付与させておきたい。こっからはマジだ。で、51もある。で、これか。で、こっからは16ターン目目指せればいいけども、その51の雷撃ダメージがどれだけ入るか。いけ、相手の攻撃が出る。慎んでお返しします。引きません。慎んでお返しします。いえー、ちょっとアダルマン残ったか。16ターン、このターンの雷撃ダメージで全員やられてくれれば助かる。どのタイミングであれか回復するんだっけ。やっぱ気絶付与させた方がいいよね。このターンあれか、ちょっと待ってよ。ダメージだけで倒せる、900しかないからダメージだけで倒せますね。だったら攻めるか。攻めよう。いや、攻めよう。ちょっと雷撃付与させる。陣形変更を受諾。ちょっと早いターンで、終わらせたいという新記録、自分の中の新記録を出したいので今確実な方法よりもちょっと攻めた方法でやっております。これ乗せてもいいよな。ここも行っちゃおうか。で、あとこの青を、加護の技能に変えていいでしょう。残ってっからとりあえずやっとくか。やっとこう、とりあえずやっとこう、もしものためにね。はい、ではやっていきます。ガード力下げのアルベドか、この順番ですね。さあ、この16ターン目で倒せるかどうか。自分の最高記録を目指せ。ミューランは倒せたよね、倒せた。あとクマラがこの雷撃ダメージで落ちてくれるか。落ちたい。16ターン、自分の中の最高記録更新。はい、という感じでございます。めちゃくちゃ長いですけども、確実に倒せる方法ということで、気絶と雷撃ダメージの方法ですね。ぜひ皆さんも参考になった部分があれば参考にしてみてください。それでは今日の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。